んにちは。スピリチュアルで夢実現を提唱するスピリアルアカデミーザ・ガイアハウスオーストラリアの開運先生術師新海真希です。今日は魚座の新月のお話です。早速魚座の新月図を皆さんにお見せします。こちら2026年3月の19日、日本では10時24分頃ですね。もうお牛座の最後のところ29度というところで起こる新月です。そして占星術でこの29度の場所は、プリズムを通った光が多彩な色の光、7色に分かれるという度数だと言われています。もうほとんどの方がご存知のようにお羊座の0度が始まりの場所ですから、魚座の 28. 点何歩つまり29度というのはもう魚座の最後の場所なんですね。で、本来魚座という星座は全てが溶け合って境界線のないワンネスの世界を司るんですが、その終わりの度数であるこの29度は純粋な精神の光が現実というプリズムを通して具体的な個性に分かれていくプロセスを表しているんですね。で、この真っ白な光にあふれた素晴らしい人生、素晴らしい世界を作るためには、プリズムを通ったあの七色の光が必要。つまり、一人一人がみんな自分の色を思い出し、自分の色で生き始めることで、全ての色が混ざったら、やっとこの世の中に光がやってくるよという意味です。光という漢字がまさにこのセプタグラムのシンボルで、セプタグラムが七芒星。つまり、この世の中にあなたの人生に光をもたらすためには、この七方向っていうのが大切なんですということも言っている魚座の新月。まさにセプタグラムソウルジャーニーコーチング、セプタグラムソウルジャーニーリーディングの開発者の私としては、セプタグラムを後押ししてくれている魚座の新月ということになるんじゃないかと思ってます。で、この新月がですね、今見ていただいたようにもう一度お見せしますと、日本では10ハウスという社会的使命の場所で起こっていることを考えると、自分の色で生きることが世界が光になることに貢献できるし、それが皆さんにとっての使命の場所ですよ、10ハウスの場所ですよという意味を持ちます。で、しかも見ていただいたら分かるように、この太陽と月がもちろん魚座でコンジャンクションしてるだけではなくて、同じ10ハウスに魚座のパラス、火星、ドラゴンヘッド、水星、それからハウスは変わっても同じ魚座にベスタ、それから、同じハウスにサインは変わってもお羊座の、土星、ペルセポネ、海王星、そしてお羊座に11ハウスの金星、カイロン、魚座のセレス、12ハウスにお牛座の天王星、12ハウスに双子座のプシケが入って、双子座にプシケが入ってます。しかも1ハウスにこの双子座にハイジア、それからエロス、蟹座の木星、こういったものが入ってるんですが、これらを統合していくと、ものすごくこれ実は占星術では初歩レベルでものすごいめちゃめちゃ簡単に読みやすいチャートということになります。実は毎月開催しているオンラインのお茶会では、すでにこのお牛座の新月の新月図徹底的に解説するお茶会をして、そこで春分図も全部読みました。もう詳しくね、一個ずつアスペクトを見ていくんですけれども、そこでもう分かったことがありますので、ここでこのメッセージのところだけでもお伝えしようとしているわけですが、つまりこの新月は社会的使命を司る10ハウスで、今言った天体が一つ一つ土星の例えば役割とか、冥王星の役割とか、火星の役割とかがあるんですが、それが全部同じ場所にいる。つまり全部社会貢献をしていくために使っていってね、全てのエネルギーをということになるんです。なので皆さんがなんでこの今世に何を成し遂げるために、何の使命のために生まれてきたのか、その真実がいよいよ現実の形になるタイミングが魚座の新月あたりから始まりますよということです。その魚座に水星とか火星とかパラスとかドラゴンヘッド、これ全部同じ共通点があって、それが集まってるということは、過去の知恵とか過去の経験とか傷も学びも全部ひっくるめて、魂の進化へと力強く統合されていく時ですよということなんです。
水星は逆行中ですけどね、でもこの流れは過去の未完了になっている経験とか思い、傷だけで終わってるものなんかを全部学びに変えて、純粋な魂の使命のための成長へと磨き上げていく時期に入っているということになります。私は自分のコーチング講座やマニフェステーション実現プロジェクトのクライアントさんによく言うんですけど、この世の中に何かを自分がチャレンジした時に結果は2種類あるわけですよね。多くの人が思っているのは、成功するか失敗するかじゃないんですよって言ってます。成功するか学びになるか、この2択、どっちにしてもいいことしかないというわけです。まさに今まで全部経験してきた成功も失敗もひっくるめて学びに変わっていく時なんです。で、この10ハウスの中では、お羊座にある土星と海王星だけじゃなくて、ペルセポネがこの真ん中にいる。これも新時代占星術ではすごいこと。土星と海王星の間にペルセポネがいると、これはもう夢を夢で終わらせない。目に見えないビジョンを現実の土台として構築していくっていう、もうめちゃめちゃ力強いアスペクトです。今、新時代占星術ではもうペルセポネが一番大事じゃないみたいな読み方を結構するんですけれども、ペルセポネっていうのは地下から地上に出てくる、あるいはシャドウの人生から光の人生っていう、こう外に出ていく、上に上がっていく、暗闇から光へっていう、もう力強い力をいっぱい一番持ってる小惑星なんです。これがこの位置にいるということで、皆さんこれまでの地下の人生から、みんな地下にいたわけじゃないけど、でもいわゆるね、そういうイメージで地上でのびのびと光り輝いて光を浴びていく人生がここから始まりますよ、その変容の時ですよっていうめちゃめちゃ力強いメッセージが魚座の新月にあるんで、この流れでみんな春分にぜひ突入して、みんなが2026年自分の色のまま、他の色にならないで自分の色のまま活躍していたら、それが社会の貢献につながっていて、いろんな色でみんなが社会貢献をするから、世の中に光が満ち溢れていくっていうフェーズに向かっていってほしいという宇宙からのとても大きな意図が魚座の新月に含まれています。で、お茶会ではもっと詳しくいろんなアスペクトも見ていたんですけれども、でも統合するとね、例えば11ハウスっていうところに金星とカイロンがあったりとかですね、木星とスクエアしていたりするっていうことからも、実は自分のそのソウルの浄化が、魂の浄化が、過去のもう生産が行われていくためには誰とつながってるかが大事。トキシックリレーションシップを手放しましょうっていうのもよく他の動画でも私がお話ししてますが、意外にあなたにとって成長させてくれる人間関係と、あなたがこの人いい人だなとか、この人といるとホッとするわと思ってる人間関係が違うということがある。それ結構気づいてる人、最近話してると多いですね。この人いつも肯定してくれるし、いつもいいねって言ってくれるから、ずっといたけど、なんか気がついたらこの人のおかげで私は全然いつも気づけなかった失敗を繰り返してる、このままでいいと思い続けちゃってきてるかもって気づいちゃったんですっていう人もいるんですね。で、ちょうどですね、春分の動画また上げますが、春分図に大きく描かれた、ちょっと日本ここでしっかりしてねっていうのが、いろいろコンプライアンスとかもうありすぎてですね、もう何も人とコミュニケーションをみんなできなくて、上司もこうした方がいいよってアドバイスもできなくなってるし、先輩たちもこの人のここがちょっと言ってあげるときっといいのにと思ってももう言えないというぐらい、ハラスメントを大声で言うハラスメントみたいなものの方が大きくなって、日本が強いところから弱くなっていっている原因にもなっているというようなことがちょっとありました。詳しくは春分図で解説いたしますけれどもね、それも関係してて、自分を成長してくれるさせてくれる人間関係、自分の傷をもうこれ以上同じ傷を得なくていいような人生にしてくれる人間関係と、傷つくたんびに慰めてよしよしってオキシドール絆創膏を貼るのかな、わかんないけど、オキシドールならまだいいですね、染みて気づくから。でも見えなかったことにして、はい、もうあなたは悪くないからペチだと、やっぱり人生変わらないっていうことに気づく人たちも増えていくから、なのでこれで言うと、その立場、
そこが楽だからってやってた人たちはふっと気づかれる。あれ、あなたのせいで私そういえばずっと成長できないで来てるんだけどみたいなことに気づかれちゃうっていうこともありますので、お互いにね、気をつける必要はあるかもしれません。1ハウスというところに木星が日本ではありますから、皆さん拡大していくということがテーマなんですけれども、小惑星の中のいくつかで心の健康と体の健康っていうものをこう担当している小惑星たちが一つの方向に今回の魚座の新月に向かっていて、これはやっぱり心と体の健康はつながってるよという意味なんですね。だからどちらかだけをやってもどちらかがダメになるから、両方同時にやることが必要だと。で、この心の健康のためには何かずっとコンフォートゾーンにいるんじゃなくて、もう60過ぎたから同じことをずっとやっていたら安全。今更新しいことなんかではリスクが増えますよと。新しい今までやってないことを学び始めるとか、ちょっと英会話を学んでみるかとか、ちょっとじゃあ先生術やってみるかとか、なんかヨガでもなんかその今までやってないことをやり始めるということで、脳の中でネットワークが生まれるじゃないですか。今ね、脳科学でそれは分かってるじゃないですか。ね、認知症がもう今いろいろとこうね、解明されていますけれども、昔は脳はもう衰える一方だと言われてましたけど、新しい細胞は形成されていなくても新しいネットワークは作れる。ネットワークって新しいことを学んだ時にしかできないから、だから毎日新しいことをやってる人は20歳の人と同じぐらいのネットワーク持ってて、逆に30歳でも新しいこと何にも挑戦してない10年を送った人はそれがないわけです。で、それがやっぱり健康につながっていくので、何か自分の今までの人生で習ってきてないこと、新しいことを何かやってみるということはとても大事ですよというメッセージもここの中にあります。この魚座の最後で起こるということですから、スピリチュアリティと現実の境界線で起こる新月ですから、もうなんか現実世界なんだけれども、魂のジャーニーとしての目標にも近づいていく。で、プライベートな人生だけども社会的な役割にも気づいていく、そういう魚座の新月にしていくことが大事で、今回何か思いもよらないところから急にチャンスとかチャレンジ、オファーみたいなものがやってくる可能性の多い新月です。だから新月周辺や新月からの1ヶ月、そういうものがやってきた時に自分の色のままでそこに貢献できるということを信じて、その無理じゃない、あなたの色のままでできるんだから、ぜひそのチャレンジを受け取るという、Yes, I will, I do, I will do って言ってほしいんです。いきなり言われると大体みんなちょっと考えてください、考えさせてくださいが断るがデフォルトになってる人が多いから、今こうやって前もって言っておくと、あれマキさんが言ってた、これだこれだ、これ受け取るってなってたから、とりあえずイエスと言ってから後で考える方がいいので、なんかこれはちょっと覚えておいてください。魚座の新月、皆さん一つやってくるチャレンジは、それはチャンスですっていうことです。ということで、あとですね、魚座の新月だから水にね触れてみるとか、水っていうのはとてもいいんですけれども、もう一つ春分が次の日にあって、春分の流れの中で家というテーマがあってね、自分の家を大切にするということもとても大切です。魚座の新月にそれもちょっと家をきれいにしてみるとかも意識してみてください。ちょっと詳しくはですね、そのあたりは魚座の新月だけじゃなくて、これから1年ラッキーにするためのメッセージは春分図の解説の方でしますので、この後数日後に上がりますので、その動画をぜひご覧ください。では最後にこの動画を見てくださっている皆さんへの1枚引きです。ジュノー、小学生ジュノー、これは自分の権利を主張するカードですね。で、ジュノーが言う権利は、誰もがどんな境遇にいてもこの今世で自分が主役の人生を送る、その権利を持って生まれてきたことを忘れないね。で、それは他の人の色として生きるんじゃなくて、もうまさにこの生まれたままの色で生きて自分が主役になる権利です。なのでまずは自分の色を思い出すところからね、やってみて、文字通りの色じゃなくてもいいんですよ。だから私はこういう人なんだ、あの人とは違うけど私なりにこういう考
考え方ややり方で自己表現をして社会貢献をしていくぞっていう自分のありのままに自信を持って取り戻す魚座の新月にしてください。ということで、ぜひチャンネル登録がまだの方はお願いいたします。いろんな動画を上げていますし、先生術だけじゃなくてコーチング講座で話している波動を上げる方法もかなりシェアをしております。あともう過去のとにかく文章で見た方が分かりやすいという人は、このキャプションに載っているノートの記事全部文章で説明しておりますので、そちらを見ていただくのと、あとインスタグラムの方でたくさんリールを上げてまして、それが全部波動を上げるリールになってますので、そちらもぜひご覧ください。ということで、素敵な魚座の新月を